アレクサ、電気を消して。
2人で入れますか？空いてるお席がご予約様のお席で、はい吹田でご案内できるのが20時半頃。2人です。はい。外は確認しますけど、外はあ、はい。外カウンターやったらすぐ行けるんですけど、あはいいや、もうしか空いてない。じゃん。でも悪く思うけど。結局ユッケしか頼んでない。ここでいい気がしてきたけどな。今さよりがすんやって。それ一貫で500円。旬だから。そもそもさより自体が高いか。予約してます。はい。ごし盛りが食べ放題になるので、お水とごし盛りはあちらに。